地元ガイド八尾市。博士、今日はどこの地元ガイドを教えてくれるの？今日は子ども記者の情報をもとに八尾市を紹介していこう。八尾市？聞いたことないな。どこにあるの？八尾市は大阪府の右端のあたりにあるんじゃ。大阪は知ってるよ。お笑い好きでヒョウ柄の服の人がいるんだよね。そうじゃ、面白人間がいっぱいおるところじゃ。あと八尾市はものづくりの町で有名なんじゃよ。ものづくり？実はいろんなものが八尾市で作られてるんじゃぞ。へー、楽しみ。でも子供でもわかる面白いものはあるのかな？当たり前じゃん。面白人間が集まる八尾市をなめるでないぞ。まずはここじゃ。ん？看板屋さん？よくある工場みたいに見えるけど。ただの看板じゃないんじゃな、これが。うわー、目立つ！八尾にあるポップ工芸という会社が作ってるんじゃよ。すごい迫力じゃの。しかも手作りというからすごい。でもリアルすぎてなんか落ち着かないよ。大阪の街にはこの会社で作った看板がいろんなところにあるんじゃ。こんな目立つ看板があふれてるなんて、大阪は賑やかな街だな。さあでは次のものづくりスポットへ案内しよう。このオレンジ色の建物、今度は何の工場？ここはコンペイトーミュージアムじゃ。コンペイトーの作り方や歴史が学べるんじゃよ。ああ、コンペイトーって食べたことないけど見たことある。わあ、こんな大きな釜で作ってるんだね。うん、釜の温度や角度の調整は職人技なんじゃ。子ども記者によると、星降るるんっていうコンペイトーや世界一小さなコンペイトーもここで買えるんだって。ここでは自分でコンペイトーを手作りすることもできるんじゃよ。子ども記者のくるみちゃんと弟くんも作ってるね。僕もやってみたい。自分で作って友達にプレゼントしても喜んでもらえるはずじゃ。では次は八尾市ならではの面白ものづくり人間の紹介じゃ。八尾にはなにわのエジソンと言われている有名人もいるんじゃよ。エジソンってことはすごい発明家ってこと？そう、大阪の発明王という意味じゃ。怪しいな。それがこの人、木原健二さんじゃ。やっぱ怪しい。このおじいさん、なんだかガラクタまみれだよ。いやいや、これは木原さんの発明品たちじゃよ。なんと40年で考えたアイディアの数は5000個以上もあるんじゃよ。多すぎでしょ。どんな発明品があるの？木原さんの発明品はどれもすごくユニークなんじゃ。例えばこれは輪投げけん玉ヘルメット。どういうこと？意味がわからない。首を振って輪っかを頭の上にある棒に入れるのじゃ。へえ。って
これめちゃくちゃ難しいよ。輪投げの他にもヨーヨーで遊ぶことができるぜ。もう十分だよ。そしてこれがフーフー帽。帽子に扇風機がついていて、熱いものを食べる時でもフーフーしなくて済むのじゃ。熱いものが苦手な人には良さそう。これは何の発明品？これは一発七三分けといって、七三分けが一瞬でできる櫛じゃ。結構乱れてるようにも見えるけど。木原さんは 1% のひらめきと 99% の笑いが大事と考えているんじゃ。確かにどの発明品も思わず笑っちゃうね。でもそれだけじゃなくて、木原さんは串抜き皿という大ヒット商品も発明したんじゃよ。串を引っ掛けて焼き鳥やお団子なんかを簡単に串を抜けるお皿なんじゃ。確かにこれは便利そうだね。そうじゃろ。このお皿はなんと3万個近く売れているんじゃ。そんなに？すごい。さてさて、八尾市のことだいぶ分かってきたかな。何話のエジソンのインパクトが。八尾のものづくりは技術だけじゃなく遊び心もいっぱいなんじゃな。僕も八尾のものづくりを学んでみたくなったよ。そうじゃろ。そんな君におすすめのスポットを次に紹介しよう。子ども記者レイちゃんとヨシヒトくんのおすすめスポットじゃ。カラフルで目立つ看板だね。これってもしかして。よくわかったの。そうじゃ、これもポップ工芸の作品じゃよ。やっぱり。ここは見せる場八尾という、八尾市のものづくりの技を体験できる場所なんじゃよ。ちなみに見せる場八尾の売店では八尾市の自慢が揃っとるのじゃ。実は八尾市は歯ブラシの生産量がトップクラスなんじゃ。トップクラス？まあ僕は歯ブラシは使わないけど。わしの歯ブラシも八尾市で作られたのかもしれんな。これは何？笛木のりといって八尾市の会社が作っているんじゃが、トウモロコシのでんぷんでできた安全なのりなんじゃ。赤い帽子をかぶった黄色い子は笛木くんじゃよ。のりなんだ。笛木くん無駄に可愛いね。こらこら。見せる場八尾では科学の実験やバスボムやスクイーズ作りといった工作体験、プログラミング教室など面白くてためになるイベントが満載なんじゃ。プログラミング、僕得意だよ。ぜひこれを見てるみんなも体験しに行ってみてはどうかの。キッズスクープ。ではここからは子ども記者による八尾のおすすめ情報じゃ。八尾市の子供たちの遊び場もすごいって情報が入ってきたよ。どれどれ、見てみよう。うわー、カエルの口から子供たちが出てくる。こっちはカタツムリだ。ブランコの柱もカタツムリが支えているの。時計までついてるとは珍しい。うちの近所にもこんな遊び場が欲しいよ。ここは旧宝寺緑地公園じゃ。わあ、電車も走ってるの？これは新幹線の乗り物じゃな。公園内をぐるっと回るそうじゃ。旧宝寺緑地公園は甲子園球場10個分
分の広さらしいぞ。よくわかんないけど広いんだね。博士、大変、人が押し寄せてきた。おお、河内温度じゃよ。この公園で毎年夏に盆踊り大会が開かれるんじゃ。なんと2872人が5分間間違えずに踊ったことでギネス世界一にもなったんじゃよ。みんなすごいな。え、今度は何？八尾空港に向かう自衛隊のヘリコプターじゃの。なんだか不思議な形をしてるね。秋のイベントではヘリコプターの飛行展示が見れたり乗り物に乗ったりできるそうじゃぞ。ん？子供記者のあゆみちゃんだ。博士、哲也くんからキッズスクープが届いたみたいだよ。今度は八尾市の食べ物の情報が入ったようじゃの。まずはここか、中華料理屋さんのようじゃな。並んでる人がいるね。人気店なのかな。おいしそう。酢豚と骨付き唐揚げ、サクサクする音が聞こえてきそうじゃん。そしてもう一つは、またなんだか古いお店だな。わかってないな。こういうのは年季が入ってるって言うんだよ。どういう意味？よく使い込まれてて味わいがあるってこと。そうかな。情報によるとここは音の精肉店というお肉屋さんなんだって。あれ、値段が書いてあるね。コロッケ50円、串カツ50円、ミンチカツ50円。安っ。そんなに安くて大丈夫かの。ちなみに関西ではメンチカツのことをミンチカツと呼ぶことがあるそうじゃ。僕のお小遣いでも買えそう。なんだ。いやいや、羽庭校って。え、知り合いなの。八尾市には昔の偉い人の大きなお墓がいっぱいあって、それを古墳って言うんじゃが、四音寺山古墳は子供も遊べる広場になってるんじゃ。へえ、なんか埴輪皇帝がポーズとってる。四音寺山古墳に置かれた衣笠型埴輪が埴輪皇帝のモデルなんじゃ。またポーズとってるね。癖が強いな。ちなみに四音寺山の古墳は今から約1600年前のものらしい。へえ、八尾市って歴史あるんだね。さてさて、八尾市のこと好きになってきた？うん、いろんなものを作れる技術をたくさん持ってる面白いところだった。情報をくれた子ども記者に感謝だね。ロボも少しは賢くなったようじゃと思ったが、まだまだか。